時藤くんって可愛いわ。本当ですよね。時藤無一郎くん、ぼーっとしてそうだけど、いざという時はとても頼りになるのよね。時藤無一郎くんのお髪は長くてとっても可愛くて、まるで人魚、マーメイドみたい。確かに無一郎くんって髪の毛が長くてサラサラでマーメイドみたい。ですよね。時藤無一郎くんは私のマーメイド。いや、無一郎くんは私のマーメイドよ。私のです。私の。私のです。私の。こうなったら、無一郎くんの塗り絵対決で勝負よ。はい。人魚姫、マーメイド無一郎くんを上手に塗れた方が勝ち。という勝負でいいですね。いいわよ。まず、私から塗ってみるわ。わかりました。マーメイド無一郎くんを可愛く塗ってみるわよ。髪の毛の色はどうしようかしら。私と同じピンク色にしちゃおうかな。まあ、可愛らしい。無一郎くん、ピンクも似合うのね。とても似合ってるわ。毛先の部分は黄緑にしてしまおうかしら。この部分も緑にしちゃいましょう。ところどころ白いところを緑で埋めて。かわいい。次はお顔ね。お目目も私と同じ色にしちゃおうかしら。して、かわいいわ。まつげは濃い緑色。素敵ね。次はお顔の色よ。体の色も塗って。お手手も塗って、塗れない隙間は、ペンで塗り塗り。素敵ね。水着は、やっぱりピンクがいいわ。こんな感じかしら。薄めのピンクで塗って、素敵。
体は緑、どうかな。あ、かわいい。尻尾は濃いめの緑。と、薄めの緑ってなって、ここも薄めの緑で塗っていくわよ。かわいい。マーメイドムイチローくんの出来上がりね。どうかしら、かわいく塗れたかしら。かなりみつりちゃんに似てますね。とってもかわいらしいです。よし、次は私が塗ってみますよ。動画を見てる皆さんは、私とみつりちゃん、どちらの方が上手か、動画を最後まで見て、コメント欄に名前を書いて教えてくださいね。私が上手だと思ったらみつりって書いてね。私も上手に塗ってみますよ。むいちろうくんは、髪の毛は黒っぽい色でしたよね。ちょっと私と似てるかな？紺っぽいような、黒っぽいような感じ？こんな感じでしょうか。塗りムラが出ちゃいますね。こんな感じで白いところを塗り塗りしてと。いい感じですね。細かいところも塗って、で、ムイチロウくんの髪って、なんか先がエメラルドグリーンっぽい感じですよね。ああ。こんな感じ。毛先が、もうちょっとここら辺にしようかな。このぐらいまで。こんな色かな？この辺りがこんな色だった気がする。ぐらいで、透かし機能でグラデーションしてと。わあ、かわいい。グラデーションいいですね。よし。こんな感じでいいですかね。それから、お目目。お目目も、こんな感じのグリーンですよね。
んな感じかな。うん、こんな感じですね。それからまつげは黒っぽい感じで、お目目の出来上がり。お顔の色も塗っていきますよ。体の色も塗って、あ、ここは体じゃなかった、尻尾でしたね。お手々の色も塗って、塗れないところはペンで塗り塗り。綺麗ですね。あ、お耳も塗りましょう。うん、いい感じ。あと水着はどんな色にしましょうか。無一郎くんだから、やっぱりエメラルドグリーンっぽい感じかな。この色はどうですかね。うん、かわいいですね。こんな感じの色で塗り塗りして。リトルマーメイド無一郎くんの出来上がりです。どうですか？一生懸命塗りました。さすがしのぶちゃんね、かわいいわ。動画を見てくれているみんなは、私としのぶちゃん、どっちの無一郎くんマーメイドが上手だと思った？上手に塗れていると思った方の名前をコメント欄に書いて教えてくださいね。私が塗ったこちらの無一郎くんマーメイドの方が上手と思ったら、コメント欄にみつりって書いてくれると嬉しいわ。いつもとは違う私とお揃いの髪型にしてみたの。ピンクの髪も素敵よね。緑色のヒレも可愛いわ。みつりってコメントお待ちしてるわね。私の塗ったこちらの時と無一郎くんマーメイドの方が上手と思ったら、コメント欄にしのぶって書いてくださいね。いつもの無一郎くんカラーをマーメイド風にしてみました。ブルーの尻尾がとっても可愛い。皆さんのしのぶ、しのぶさん上手ってコメントをお待ちしてますよ。私たちと同じで無一郎くん好きっていう人はグッドボタンを押してくれると嬉しいわ。皆さんの高評価、それからコメント、そしてチャンネル登録もお待ちしています。それじゃあまた別の動画で会いましょうね。みんなのコメント楽しみにしてるわよ。毎日見てますよ。それじゃあ今日はこの辺で。じゃあね。バイバーイ。動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリー。アソブームの画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリー。そう、YouTube のボタンをポチッと押すメリーよ。そうするとアソブームの楽しい動画が毎日見れちゃうんだよね。
シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録してアソブームの動画いっぱい見るメリよ。そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチするとアソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これからもアソブームよろしくメリ。